おはよう。早いんだね。あれ、どうしたの？顔色があんまり良くないね。そうなの？でも大丈夫だよ。俺もトーマもサクもみんな一緒のクラスだし。大丈夫？お願いだから少し静かにしてもらえるかな。でもどうして朝日くんがその、でもでも急に倒れちゃってね。今から保健室に連れて行こうかと思って。どうしてその子のこと。その子だ。ほらみんな、もう授業が始まるぞ。早く戻らないと。ああ、気がついたんだ。よかった。え、どうして？ダメ。倒れるってことは体に限界が来てたってことだから、どんなに言われても下ろさないよ。ダメなものはダメだよ。いいね。彼女のことよろしく頼みます。わかったわ。倒れたんですって？なるほど。気にしない。気にしない。あなたの席はあそこで。ごめん、ついてきちゃった。君がなんだか困った顔をしていたから。みんな転校生が珍しくて話しかけているんだよ。そんなこと気にしないで。それより体調はもう平気？そっか、それならよかった。ごめんごめん、まさかそんな理由だとは思わなかったから。ね、そんなことより同級生なんだしさ、
敬語やめない？俺のことは朝日って呼んでよ。よろしく。こうやって距離が近づいていくの、なんだかいいね。あ、予定だ。教室へ戻ろうか。どうしたの？あ、ごめん。じゃあ先に戻ってるね。なーにキョロキョロしてるの？はいはい、提案。今日から一緒にやっていく仲間なんだし、みんな名前で呼び合わない？苗字でもいいんだけど、距離を感じるっていうか。俺も朝日の意見に賛成。彼女とは仲良くなりたいしね。それじゃ早速準備に取り掛かろうか。渡る、彼女に仕事を教えてあげて。あ、それは俺が。朝日先輩は表の準備があるでしょ。うん、分かったよ。渡る、丁寧に教えてあげてよ。それじゃあんたはこっち来て。何度あら、そう。どうしたの？手止まっちゃってるけど。やっぱり具合良くないの？そっか、ならよかった。そうそう、頑張る君にご褒美。ほら、口開けて。あーん。どう？美味しい？なんていうか、こういうのいいよ。朝日、こんなところにいたのか。お客様が君を探していた。わかった、すぐに行くよ。はあ、まったく。ピーナッツの盛り合わせをお願いしたい。
起きなさい。起き。初めて見ました。こんな堂々と寝る人。おはよう。その、何回か起こしたんだけどね。後で職員。授業中。なるほど。先生、俺が彼女に勉強を教えます。いや、気になって。来ちゃった。来ちゃったじゃないだ。じゃあ、頼んだぞ。思っていたより簡単に許してもらえてよかったね。助けるのは当然のことじゃないか。理由はあれだろ。学園に慣れるまで休みにしようか。え、そうなの？じゃあ俺が教えるよ。さっき先生と約束したんだしね。彼女の言う通りじゃないの。教えてる暇なんてないでしょ。なんだ、そんなことか。時間を作れば問題ないだろ。どうして？俺は君の役に立ちたい。だから教えさせてほしいな。はあ、どうせ人の意見なんて聞かない。そんなことないけど。でも勉強は必要なことだから、君が嫌じゃなければ、どうかな。やった！じゃあ、今日からよろしくね。話が終わったところで、朝日、学園長が呼んでいた。何の用だろう。ああ、あれかな。面倒だけど、ちょっと行ってくる。僕は教室に戻る。場所はわかるんでしょ？まずは数学からやろうと思うんだけど、いいかな？顔が赤いみたいだけど、熱でもあるの？けど？まあ、言われてみれば、みんな暇なのかな？でも気にする必要なんてないよ。勉強に集中すれば気にならないだろうし。君はどう思う？
このまま円安が進めば輸出の多い産業は多くの利益を得られると思いますが、国内の中小企業は輸入する方が多いので。なるほど。なるほど。ありがとうございます。こんな時だけ父親面しないでくれ。あんたには関係ない。フェアな立場で競い合っているんだ。あんたの力は必要ない。こんなところでどうしたの？もしかして今の電話聞いちゃった？うん、分かってる。そんなことするような子じゃないって俺は思っているから。君って、やっぱりすごくいいな。君には俺がこの学園の経営者、学園長の息子だっていうのを言ってたっけ？ごめん、黙っているつもりはなかったんだ。俺は今跡継ぎとして試練を出されていて、そのためにナンバーワンになる必要があるんだ。ああ、俺たちはお客様から指名をもらっているんだ。指名数の多さで順位を決めるんだ。ナンバーワンになると学園長から特典がもらえる。特典は何でも一つ願い事を叶えてくれる。ちょっとオーバーな言い方だけど、それぐらい学園長は力を持っているってことさ。だからみんなこのナイトクラブでナンバーワンを取るため必死なんだ。俺も頑張らないと学園長に後継ぎとして認めてもらえない。さっきの電話はその件ってわけ。俺なりに頑張っているし、黙って見守っててくれればいいのにって思って、少し口調がきつくなっちゃったんだ。そうだね、頑張らないと。さ、戻ろうか。早く戻らないとみんなに怒られちゃう。見間違いじゃないの？俺もさっき見て思った。確かに在庫の数が全然足りてないな。
じゃあ朝日先輩の発注ミスじゃない？あー、ごめん、やっちゃったかも。まったく面倒なことを。今から注文したら間に合うのか？無理じゃない。明日は業者は休みでしょう。俺、買い出しに行くよ。ちょうど明日は空いてるし。元からそのつもりだったの間違いじゃない？いいからでさ、俺一人じゃつまらない、じゃなくて買い切れないからついてきてくれないかな？一人じゃ無理だと思うんだ。量も多いし、重いものもあるからね。君は何も悪くないよ。俺も明日は空いてるから、一緒に行くよ。え、もともとの原因は俺の発注ミスだし、俺と彼女で行くから、ゆうやは大丈夫だよ。原因はお前のミスだから一緒に行くんだ。またミスされたら困るからな。そんな。だってさ、残念だったな、朝日。おはよう。待たせちゃったね。おはよう。晴れてよかったね。どうかした？ああ、それなら近くのショッピングモールへ行こうか。どうしたの？歩くの早かった？そう、俺も君と買い物に行くの楽しみだったよ。後で全部経費で落とせるから問題ないよ。そもそもお前が発注を取り消さなければよかったんだしね。いやいや、なんでもないよ。よし、休憩終わり。俺続き買ってくるから待っていてよ。だけど荷物が多いから、誰かここで待っていた方がいいんじゃないかな。いいよ。俺はもう少し休みたいから、荷物番をしているよ。じゃあすぐに戻ってくるから、待ってて。ゆっくりでいいから、買い忘れをしないで。確かにちゃんと買ってくることの方が大事だよな。
じゃ、行こうか。ん？ああ、買うもの？来る人たちの舌が肥えているから、どうしてもね。謝らなくていいよ。誰だって気になることだからね。あそこに来て、ナイトクラブのメンバーは学園長の采配一つで決められちゃうんだけどね。俺はみんな仲間だって思ってる。うん。だから本当は競い合いたくないんだよな。だからさ、こうしてみんなで出かけられたりするのは嬉しいんだ。というわけで、一人で荷物番は寂しいと思うんだ。早めに戻ろうか。ああ、うん。実はあまりこういうところへは来たことなかったんだよね。兄弟もいないから誰かと一緒に買い物をするっていうのもなかったし。頼むよ。いつもと逆だね。リンゴ一つでもこんなに種類が揃ってるのか。危ない。もう。よかった。ごめん！その、男の子が飛び出しそうで、君がぶつかりそうで、怪我がなくて、その、よかったなって。買い物を続けようか。お疲れ様。必要なものは全部あった？うん。二人とも疲れたの？買い出しも終わったことだし、帰ろうか。あのさ、さっきのこと気にしないで。これで大丈夫っと。今日はごめんね。
あーごめん、また父さんからだ。ちょっと。また父さんからか。どっちの味方なんだろうね。片付けももう終わりだろう。悪いが、俺は先に帰るよ。なあ、ごめん。今日はもう帰ろうか。片付けはあとちょっとだし、また開店前にやれば大丈夫だよ。今日はみなか、そう、いつも、は、その、あ、うん、ごめんね、心配かけちゃってるよね。何やってんだろう俺、かっこ悪いな。ありがとう。実は昨日、父さんにもう一人後継ぎの候補がいるって言われたんだ。確かにナンバーワンを取らないと正式な跡継ぎとは認めないって言ってたけど、そういう意味だとは全然知らなくて。もし俺がナンバーワンになれなかったら、もう一人の候補を正式な跡継ぎにするって。それが、そうじゃなかったみたいなんだ。おはようございます。先輩たちずいぶん早いんですね。二人きりで何かしてたんですか？まあ僕は別にいいんですけど、みんなが揃う前にさっさと着替えた方がいいんじゃない？なあ、それ僕のテーブルのやつ。え？ああ、ごめん。ありがとう。
ごめん。手が滑って割れちゃったんだ。ごめん。店が終わって気が抜けたのか、落としちゃったみたいだ。危ないから俺がやるよ。ありがとう。今日俺、君の視線すごく感じて、途中で笑っちゃった。ごめん。俺が君に心配かけているんだよね。後継ぎになるための試練なんだけど、実は期限を設けられて。俺が後を継ぐって当然だと思っていたから驚いちゃってさ。でもまあ、ナンバーワンを取ればいいから。ちょっと切っちゃったみたい。ごめん。嫌じゃないんだけど、その。ずるいよな。かわいすぎる。うん、なんでもない。なんでもないから。もしもーし、お二人さーん。グラスを割ったと聞いて来てみれば。手をつないでいるみたい。確かに。違うから。慌てれば慌てるほど怪しい。策の言う通りだよ。二人とも素直に認めた方が楽になるんじゃないかな。掃除機かけるから二人ともそこどいて。なんかあったんですかね。ゆうや、どうかした？そんな真剣な顔されると俺まで緊張してくるな。いや、なんでもない。正々堂々、頑張ろう。まあ、そうだね。お互い。いや、ここにいる全員で。ああ。
どうかした？なんていうかさ、すごくデジャブっていうか、普段と変わり映えしないよね、このメンツ。まあ仕方ないよ、そういう年もあるさ。要は僕たちが人気者ってことでしょ。それなら被っちゃったって無理ないよ。裏方での人手が足りなくて申し訳ないんだけど、手伝ってもらえないかな。それはともかく、内容としてはどうしますか。コンセプトによって内装もメニューも変わってくるでしょうし。そうだな、せっかくだしちょっと異国風にしてみるとか、和風にしてみるとか、何かをモチーフにしてもいいかも。でもあまり手の込みすぎたものにしすぎると、今度は準備が間に合わなくなるよ。下手に凝りすぎて中途半端になったら本末転倒だと思う。かといってあまりシンプルすぎるのも面白みがないよね。やっぱり楽しんでもらいたいしさ。いつもみたいに。まあ確かにそれなら大した打ち合わせをしなくてもいつも通りにできるから楽だよね。あとはケーキや飲み物はいつもの業者に話をつければ、内装はナイトクラブで使わなくなった椅子やテーブルを引っ張り出せばいいし。すでにあるものを使えるから準備の面ではすごく楽だと思うよ。取り寄せる時間もかからないしね。俺はいいと思う。俺も賛成です。どうせ昼間の生徒にはナイトクラブのことは分かりませんから。僕もそれで構わないよ。煩わしい準備がなくて済むのはありがたい。じゃあそうしようか。意見出してくれてありがとね。よし、じゃあコンセプトは決まったし、早速準備に取り掛かろうか。じゃあ分担して作業しよう。レンジは倉庫を見て、使えるテーブルや椅子を選別してきてくれ。サクとワタルも手伝ってくれ。はい、了解です。あとはメニュー決めと仕入れか。メニューは俺と君で決めよう。仕入れは朝日、トーマ、お前たちに任せていいかな。俺は、わかりました。朝日、行くぞ。さて、
じゃあ早速メニューを決めようか。ぼーっとしてどうしたの？このメニューだと問題がありそうだったかな。いや、いいんだ。それより君は朝日のことをどう思っているんだい？強引だし、頑固だし、賢いはずなのに的外れなことをしたりするから、結構振り回されたりしてないか？何か困ったことがあったら俺に相談してくれても構わない。仕入れの件業者には話を。って、二人とも何してるの？すごいタイミングだな。超能力か何かを持っているんじゃないかと疑うよ。それってどういう意味？褒め言葉として受け取ってくれ。仕入れの方はあとはメニューに合わせて細かい内容と量を決めるだけだよ。ありがとう。メニューはこれにしよう。余った分はナイトクラブでも使えるから、量は適当に頼んでくれて構わない。それじゃあ量も決めちゃおうか。ゆうやに何かされたの？そう。なんか顔が赤かったから。熱でもあるの？顔は赤いけど熱はなさそうだね。ねえ、さっさと決めるなら決めようよ。ぼーっとしてどうしたの？まあね、これからもっと増えると思うから覚悟しておいてね。というわけで、スコーンとアールグレイを2つずつお願いできるかな。彼は天才なのかもね。人を引きつける天才なのかなって思ったんだよ。
君も引きつけられた一人なのかな。ずっと朝日のこと見ているね。俺がナンバーワンを取る。あいつにはこの学園も、君も渡さない。あれ、どうしたの？二人とも。ちょっと、ね。間がいいのか悪いのか、どっちだろうね。どういう意味？ううん、なんでもないよ。それじゃ、今のことは忘れて。どうしたの？あの、さ、こんなこと聞くのは俺らしくないって思うんだけど、俺、ナンバーワンになりたい。君にとっての。なんてごめん！やっぱり今のなし！ありがとう。先輩、もしもーし。どうしたのじゃないでしょ。注文溜まっちゃってるんだけど。先輩こそぼーっとしちゃってどうしたのさ。さっきの注文は、どうしたの？
大丈夫、俺に任せて。うわ、もし君がお嫁さんだったらこんな感じなのかな。あ、いや、なんでもない、なんでもないよ。ごめんね。大丈夫、あとは自分でやるから。朝日、ラストオーダーが…って…お前その格好、どうしたんだ。いやー、ホイップクリーム出そうとしたら勢い余って。ったく、何やってるんだ。その格好じゃ表には出られなさそうだな。ラストオーダーは俺が作るから、二人とも制服に着替えてこい。悪いな、ゆうや。じゃあ、あと頼むよ。まあ。また変なところ見られちゃったね。急にどうしたの？十分手伝ってもらっているよ。少しだけ休ませて。しばらくしたらまた出るから。たまにはこうして。今日買った服、いた、あんたはい、後継者と。だからさ、さ、もうじ、朝日を送ってきたんだ。どうせあのままじゃ授業に出ても意味がないから。違うと思う。多分寝不足なんじゃない？それじゃ僕は教室に戻る。どうして？大丈夫、起きるよ。おはよう。
そんなことないよ。ぐっすり寝れたから。すっきりしてる。違う違う。寝不足だったから少し寝ていただけだよ。トーマに半ば強引に連れてこられたんだ。あれ、見られちゃったんだ。恥ずかしいな。うん、まあね。まだ正式にってわけじゃないけど、一応後継者だから、期待に応えるために頑張っているんだ。そのせいで勉強会をする時間がなくなっちゃって、ごめん。そっか。よかった。え？ごめん。なんだか心配かけちゃったね。でも、慣れたらいつも通りに戻るから、心配しないで。だいぶ調子良くなったし、教室に戻ろうか。おい、朝日。いつからだよ。皆川先輩。なんだ、バレてたんだ。ありがとう。頑張るね。皆川先輩はいつ？たまたまだよ。少しでも学園生活が良くなるよう、頑張るよ。どうしたの？浮かない顔して。俺にはわからないけれど、彼は幼い頃から皆川グループの長男として育ってきたわけだからね。会社の一つや二つ、いつ任されてもいいように心構えはあるんじゃないかな。君は外から来たからこの感覚がわからないんだろうね。疲れた。ちょっと休憩させて。ありがとう。朝日先輩がいつも以上に張り切ってて引っ張られちゃったのかも。なんだか張り切りすぎちゃって。朝日先輩、何を焦っているんだろう。